球どこ行ってんの。本日はこちら。何ですか後ろのビル。後ろのビル、これ実は船。船です。世界最大級の船です。クルーズです。乗客が6680人、スタッフが2200人乗れる16階建て、22個のレストランと4つのプールがあるシンフォニー・オブ・ザ・シーというロイヤル・カリビアンの最大級の船ですね。ちなみに2024年にもっと大きい船が出てくるんですけど、今からこのクルーズに乗って7泊8日の地中海の旅に出たいと思います。一体どんだけ巨大な船なのか入ってみましょう。じゃあ行こう。やばいよね、もうビルにしか見えない、船には見えない。そっちじゃない、こっち。せい、そこ開かないよ。さあこれが船だ。すごい綺麗な船。ちょっと怖い、相当でかいよ、ね。上からジャンプ、腹あー、それ一瞬でバンされる。先月それをした人がいて、それで一生ロイヤルカリビアンに乗れないらしいです。その人怪我、一応怪我で済んだみたいだけど、家族全員キックアウト。何したの。できた、飛び降り。カホセイ、これ何みたい。ただのモールみたい。船には見えない。ここがメインダイニングか。今日の夜はここですね。ここデック5ですね。デック8に上がります。サーステイになって。ただいま8階です。ありがとうございます。8260と8263、多分この辺だと思う。隣同士なはずです。ハロー、近い。262と260、じゃあ260から入ろう。鍵を、あれ鍵を取って。よし、入ってください。ただいま。ただいま。水が買ったから。おいおい、十分な広さやこれ。まずこっちがワンベッドルームですね。でここベランダ開けて、ベランダで繋がってる感じ。繋げてもらって、隣ちょっと隣行ってみようか。こんな感じですね。ちょっとあそこを開けてもらうように係の人に言おう。一回やってもらえばもう、そう、ずっと開きっぱになるから。やば、8階。これで7泊8日行きますよ。結構広いよね。いや、十分だね。じゃあご飯食べ行こう。よっしゃ。もうみんなプールに入ってるよ。うちらはご飯だ、ご飯。お腹が空いた。腹が減ってはエクサーできる。逆光で真っ暗だけどね。いい匂いがしてる。なんかいろいろありますよ。カレー食べてみる。豆と芋、チキン、パスタ、ローストビーフ、お野菜、魚。こっちはケージャンチキンとかソーセージとかもあるし、フライドポテトもあるし、マッケンチーズもあるし、ハンバーガーもあるし、ソーセージもあるし、フルーツでしょ、パン、そしてサラダ、何でもあるね。来ましたよ、カホちゃんの偏食っぷりがやばいっすね。うるさい。テイちゃんはなんか美味しそう。美味しい。海がめっちゃ綺麗なんだけど。パパさん何もうビール頼んでるんですか。一人で何始めてるんですか。そりゃビール飲む。飲れ。この前でビール飲まなくてどうするの。別にどうもしないです。ねえ、かんちゃん、みんなおかわり。せいはもう炭水化物オンステージ。米も食べられるし、結構味も美味しいし、そう、お米がやっぱね、なんか久しぶりで美味しい。なんかそうだよね。ちょっと船の中
を見たかったのよ。じゃあ今私たちはここにいます。ここがプールゾーン。ちょっと出てみる、プールゾーンに。ぐるーっと一周してみよう。みんな遊んでるもん、楽しそう。うわ眩しい、サングラス持ってくるの忘れた。こっちの海も綺麗よ。うわあのジャグジーに入りたい。ママどれ、あ滑り台、すごいよ。もうなんか船の上じゃなくねこれ。すごい、1,2,3,3本滑り台があるのか。うんうんうん、入りたい。ねえプール入りたい、ね、おしっこしたい。おしっこしたい何言ってんの。よし、あっちからじゃあ5階6階に降りてみよう。あーちょっと、あーカホーね、カフーだよ、カフーロー。セントラルパーク自分たちの部屋だから、とりあえず5階と6階に行きたいな。ここにシアターがあって、シアターは動画撮れないんですけど、毎日夜なんかいろいろやるみたいなんだよね。スターバックスあります。子供だけで歩いても問題ないと思う、多分カホとセイの年齢だったら。もういつもピザがあります。ここのカフェでもなんかおやつもらえます、うん、そう、パパそこ立って、はずい子、はずい、そして8階にはセントラルパークがあります。セントラルパーク本物でしょ。本物ですよ、そりゃそうだよ、セントラルパークだ。本物ですよ、本物に決まってんじゃん。違うって本物だよ。なんかいる、どういう意味、なんかいるってよ。どういうこと、あれはモニュメントでしょ。ただこうやって庭で真っ赤に切るってことね。そう、じゃあねパパ、じゃあね。中が見える、あ見えるじゃん、パパが来るよ。うぅでシャドーボクシングもできるよっていう。シーンだね、シーン。部屋こっちだよね、多分ここを出たところだと思うんだよな。何、寒いぐらいだよ。こっち、あれ、あやっぱり向こうか、逆か。広すぎる、戻るのが。この長い道を。漏れてるかも。漏れてないよ、漏れてたらそこに色変わってるから。というわけで7泊8日ここの船の上で楽しみたいと思います。バイバイ、また見てね。この長い廊下でお別れします。